ニコラジオ。はいはい、いやー、やってきました。えい、来ましたね、これは。ついに、ついに、やっと、ついに去年からの、ね、ちょっとね、あの、一番最初なんか、ランキング1位という、おお、はい、初めてで、はい、レギュラーの前のね、ね、そうだね、撮影、いやー、来ましたね、これはね、来ました来ました。あ、その前に、あの、新年明けましておめでとうございます。ありがとうございます。ね、1年間ちょっとやっていこうかなと。おい、長い目線で1年間、うん、1年間やるの？1年間やる、いや、2年間やる、はい、死ぬまで、死ぬまでやる、死ぬまでということでね、あの、ゼロトーク、これから、いろいろやっていきたいんですけど、はい、それにあたってコメントをね、コメント重視でいこうかと。お客様が見てくれてる視聴者が書いたコメントですか？うん、そうですね、はい、で、それに、まあ、チョイスして、アンケートでいろいろ話して、まあ、あとプラス、いろんな企画にチャレンジして、お、まあ、完全アメトークのパクリなんですけど、ね、完全パクリですか？パクったらいいと思う。あ、なんとかホストとかの企画をね、これからすげーこう考えてるから、うん、ね、ちょっとこれから楽しみにしててください、はい、ということで、そうですね、じゃあ今日のゲスト、はい、まず行きましょうか。行きましょう。じゃあ毎回ゲスト呼ぶんですよね。毎回ゲスト呼びます。ゲスト呼んでゲストいじっていこうかなという、うん、はい、はい、ゲストをボロボロにさせる企画です。ボロボロなんだ。ゲストじゃねえよ。確かにね。どんだけいじられんだよ。じゃあゲストの方、じゃあ、あっちゃんから。はい。じゃあゲストの、本日のね、ゲストの方は、先月、12月度ナンバーワンのゆいが主任です。よいしょ。よいしょ。よいしょ。よっこいしょ。いや、こっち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 、あー、こんばんは。えぇ、えぇ、よ、名前出たよ。嬉しい、ちょっと来たね、待ってたよ、これ待ってました。待ってたよ、じゃあとりあえず飲んでもらって、はい、みんなもう、あ、ごめんごめん、もうちょっとみんなでまず頑張りますか、はい、じゃあ、ね、じゃあなんかプチ新年会的な感じですけど、完全にしかも全部噛んでる。はい、乾杯。幹部ごめんなさい、酒お酒ですね、これは濃いですね、うん、ああ、濃いわ。いやー、来ましたね、ちょっと緊張しますね、ちょっとね、緊張するでしょ。いや、ちょっとすごい、こうやって見るとこうやって見るとね、うん、まあ、初めてということで、はい、ちょっとね、いろいろ優位が主任、まだ12月ナンバーワン、まあ、1000万ね、1000万プレイヤー、えい、すごいな、素晴らしいな、本当。でも皆さん1000万、まあ、そんなに別にそんなにね、って言うても、はい、なあみんな、よし、はい。はい、はい、ゆいがボコボコにしましょう、今から。じゃあ、はい、まず、うん、ナンバーワンになった、なんだろう、こう、なってからのあの気持ちみたいなのをボンボン教えてくださいよ。そう、欲しいですね、ボーンって。どこにボーン行くの？カメラ、カメラ、ボーン言うて。はい、お願いします。どうぞ、お願いします。1000万、え、1位ですか？1位、そう、はい、1位だった時のこう気持ちみたいなのを、ああ、そうですね、欲しいなと、はい、ついにやっぱ一番取っちゃったかなと。うわーい、裏側っすね、だいたいうぜえな。うん、そうですね、まあ、そうですね、でも嬉しかったですね、やっぱ一番取れたかったんですけど、うん、まあ、一番はね、まあ、誕生日なんで、やっぱ誕生日1年前ちょっと取りたいな。まあ、でも12ヶ月のね、あの12月って難しいって言います、ね、難しいからね、すごい一番取るのは、そうですね、いや、すごい、やっぱ一番ね、ところで、ね、うん、すごいよね、いや、給料しか出てないです。そうなんですよ、大体コメントはね、あの給料いくらっていう。結構多かったです。結構、まあ、ちょっと面白いのが、あの誰が宮迫で誰がホトちゃん、僕もずっとそれ思ってた。君が宮迫やねん。まあ多分僕ホトちゃんだなと思いながらね、見てましたよ、僕は。キャラ的には、そう、キャラ的にはホトちゃん、みんなでも見てる、ちょっと若干ホトちゃんっぽいね、あのサラサラな感じで。あれ、カノエコーでは、カノエコーでもあるし、カノエコーでもあるし、あのね、これゲストをいじりましょうよ。MC いじるのやりましょう。
MC のいじれ、MC いじのいじれやめよう。まあ、トリプル MC だからここ、はい、トリプル MC でいきますか。トリプル MC で天町さんは日村って書きますけど日村ちょっと面白い、日村ですね。そう、日村でいくから、じゃあもう、はい、日村でいきますか。そうだね、日村じゃないんですか。僕じゃないです。全然違います。僕は違います。違う、違うね、うん。じゃあまず、じゃあ、はい、じゃあプロフィールの方から。はい、僕のですか。そうです。ああ、そうです。ゆうゆう見たいですよ、ゲストのプロフィールを。はい、ゲストのプロフィールをどんどん紹介していきます。あ、なんかコメントなんか、あ、これ聞きたいってなったんですとね、はい、コメント書いてもらったらそれすぐ言うんで。はい、あ、紹介してくれるんじゃないですか、僕。いや、全然フリートーク、フリートーク、フリートーク。あの、全部ね、アドリブだから。基本的にはテロップが出てきてそれをめくったりとかじゃないですか。あ、ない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 、それ全くないです。変な期待しないで。はい、すいません。そうですか。じゃあ、何でも。まずじゃあ、あの、コメントが出る前に、はい、ゆいがの、じゃあ、年齢とか言ってる？年齢は？お、先月で26になりました。お、結構、結構大人っていう。大人だね。大人ですね。でも実は、あの、この同い年。同い年。タメです。はい。まあ、まあ、年の話はやめようよ、だから。はい、お、おじさん、おじさんだから。おい年なんですか。ヤングです。そうですね、一番。オールド、オールド、こっちオールド。そういうことやろ。じゃあ続いて、じゃあ、はい、じゃあまず、あの、ホストになったきっかけを。あ、欲しいですね。ちょっと気になる、ここは。なんすかね、まあでもやっぱ。本当やね。そうですね。こう、男として。うお。何ことして、このポーズ。どこまで、あの、カメラ見た方がいい、多分。あ、カメラ見た方がいい。あの、2カメ見た方がいい、まあ、男としてどこまでやっぱ上に行けるのかっていう。マジ、ダッセ。理由だ。理由だ。そうですね、やっぱ一番の理由が、まあ、お金ですかね。クズ。すいません。まあ、あの、そうですね、あの、男ならホスト、ホストなら歌舞伎町ってことで。あ、まあね、してやっぱり確かに、確かに歌舞伎ならゼロってことで。おっ、はい、じゃあ続いて、じゃあ王子からね、結構ちょっと攻めてみようか。はい、俺なんですか、俺なんですか。勝手に企画コーナー作るからね、俺は。はい、俺なんですか、プロフィールですか。あの、春ラップっていう。春ラップ、いやいや、春ラップ風にちょっとアンケートを答えて。いやいやいや、優雅主義に迫るという。もういいっすね、それ、うん、ちょっと新曲っすね。それ全然無茶ぶりっすよ。ラブリズムホストっすね、今日は。ラブリズムホスト。はい、いいっすか。うん、聞いてます。どうっすか。いよいよいよ、やるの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 、やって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 、ああ、いやー、受けるな。こういう場で見れると思う。そう、ね、新鮮ですね。そうね、本当。まあ、ユミが主任はもともと経験者で、名古屋にちょっと、あの、ね、2年ぐらいちょっとやってて、ね、まあ、ゼロ入る前にちょっと、ちょっと、まあ、いろいろちょこちょこね、ちょっと、まあ、歌舞伎町でちょっとやってました。どこですか。どこやったの。これ、確信に結構ギリギリまでこう迫る。これは言っていいんですか。え、言っちゃって大丈夫なんですか。いや、ちょっとまずいかもしれない。言わない方がいいと思うよ。そうですね、聞きはするけど、言わない方がいいかな。あんま言わない方がいいかな。まあ、あの、名前は結構、まあ、全国的にやらないのかな、ちょっと。右押し、左押しみたいなね。ちょっとそれはちょっとそっからさせてもらって。ね、はい、いいね、ギリギリトーク、これね。ギリギリなんですよね。本人はこれだ、知らないですからね。こういうの好きだね。視聴者はそういうのをやっぱ、欲しがってる。割と、あの、悪い話結構好きだと思うんで。そうですね、やっぱ、まあ、ゼロほど有名じゃないお店にいました。あ、まあね。なるほどね。全ての分野において、やっぱゼロよりかは、やめましょう。それは余計言えなくなった。今自分で首絞めた。すごいよ、言えないよ。全然大丈夫。全然大丈夫。あ、全然大丈夫。はい、もうゼロ好きなんで、僕はね。なるほどね。はいはい。どっか、いや、逆にもっともっとちょっと質問、あんちゃんとか。ですね、尊敬してるホストっているんですか。な、あの、先月言うナンバーワンのユイガが尊敬してるホストってもっとすげえもんなって、はい、思うんで教えてください。いや、でもそうですね、入った時と変わらずいや、このお三方をすごいね、これね、やらしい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 、弱くない感がある。まあ、いつまで経ってもやっぱりこのね、あの、雲の上の存在といいますか、はい、まあ、ホスト的にも人間的にもやっぱ尊敬できるなと常日頃から思っているんで。はい、次。はい、はい
はい、次。なるほどね。はい、そっか。逆にいるんですか、尊敬してるホスト。ゲストに聞かれちゃう。ゲストに、ちょっとゲストに振られる、ね、ちょっと気になったなと思って。上の存在がいないわけじゃないですか、まあ、3人に関しては、まあ、社長とかをまあ抜いたら、まあね、あ、まあそうだね、いるんですか。まあでも、この3人入った理由がもともと社長のね、そうそうそう、で入ってる人間なんで、やっぱ社長かな。翔、翔社長笑いたくないっていう。いやいや、ほんとに翔さんは本当にやっぱり、はい、そうそうそう、翔社長の翔社長で響き、翔社長って、ここはね、ここはね、ここは翔社長じゃない、多分憧れて入ってたらみんな。そうですね、うん、まあ、そうだね、まあ俺の場合ももう8年ちょい付き合うからね、うん、未だに変わらない。そうですね、僕らもね、7年とかだもんね。俺そうですよ。ないんですか。まあ、僕19歳一回辞めちゃったんで、辞めたくなって手戻りなんで、もう。あ、そうですね、一、うん、回入って、はいはい、俺ストイックだな、ずっとやってるね。俺結構ストイックだ、ずっとやってる。ありましたね、ちょっとお酒ください。お酒飲みたいですよ。安定だね、安定。ゆうがさん、お酒飲んでください。僕ですか。お酒飲むんですよ。僕飲む。で、翔太からね、あの来る前、ね、始まる前にあのお酒を飲んできたという。飲んだんすか。いや、飲んだよ、マジで。ずっとくださいよ。あ、しかも店で。店なんだ。店で飲む。掃除してるんだ。さっきも飲んでたんだ。さっきも、さっきも鍛錬飲んだ。君に夢中。お、アイボッチ。うん。違う人も飲んでます。はい、違う人も飲んでます。じゃあちょっと、じゃあ、はい、次に、まああと、じゃあ例えば、まあ、ゆいが主任、はい、まあ、下の子にね、ちょっとアンケートちょっと聞いて、お、どんな人ですか。本当だね、ちょっとサプライズですね。それじゃあサプライズでいいね。ちょっとサプライズだな。したら、まあ、一つ目、はい、まあ、はっきりしてる。あー、してる。ちゃんと自分のことを見てくれて、うん、悪いことは悪いってはっきり言って、まあ、そう、なんかそこなんか言ってたのが、その、まあ、M の自分にはちょうどいいですって。そういうプレイじゃないっすね。どっちが誰や、従業員と SM プレイじゃん。こっち純粋なこっちじゃないっすね。全然違います。こっちだ。どっちかというとこっちだもんね。そうっすね、こっちの方です。なるほど。ゼロマークじゃねえか。これやったら多いよ。アピールされる、これ。これ結構流行ってるんで、最近歌舞伎町で。ゼロって。これ何ポーズ？ゼロポーズですね。来週からこの3人の人々がこのゼロトークってやってくれるんで、おぜひ来週楽しみにしていただいて、今日これだったんで、だっまあまあこうですよね、ゼロって、まあ、有名な人もやってくれたんで、多分ゆいがだけだよ、うん、そうですか。でも割と広まってんだよ。そうですよね、うん、それがね、ちょっと気に食わない。可愛い感じの、そう、なんか嫌だ。今までゼロダサいのに広まってるのが嫌だ。作りにくいしね、これちょっと。これ結構作りにくいよね、これ。なんなんすか、これ。これ、まあ、今までできないですけど。やってるじゃん。合ってるんですよ、これ。なんか変じゃない。多分、ハルコさんのナンバーワンの時に、僕多分これ。そうそう、一番、すごいですか。ナンバーワンおめでとうの時に、みんなでやりましょうよ。もうこれできてからね、半年経ってからね。結構すげえから。全然広まってないっすね、じゃあ。いや、もっともっとね。結構コメントも、ね、ちょいちょい来て、皆さんウィンクして、ちょっとありがたいな、これは。皆さんウィンクしてほしい。めっちゃ張り切ってウィンク。全然できるできるできる。じゃあカメラ、うん、3カメの方で、3カメいくよ。全力で張り切ってウィンク。やるじゃあ、ま、前にこう来ていただいて、いいよ。じゃあ3、3、2、2、1、1、はいよ。はいはい。これはちょっとどうしようもないな。両目ウィンク。いや、ホトちゃんだからいいんだよ。そうですね、ホトちゃんだからね。いや、今王子がボソッと俺もやりたいって。あ、言ってよ。はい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 。ただ1カメの方で、やんない。1カメの方行きましょう、行きましょう。俺は絶対やんないんで。こうハルダップからのヨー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 カのウィンク。ヨーヨーヨーウィンク。ヨーヨーヨー、間ね、間でウィンク。さあさあ、2、2、1、1、はいよ。ヨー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 。やらせんな。やっちゃうよ、もういいよ、飲まなくてもいいっすよ。じゃあ最後、ナンバーワンのゆいがさんがヨーヨーヨーで、ヨーヨーヨー、僕じゃないっすよ、それ。違います、パクられたらちょっと嫌なんですよ。やっぱそこは重要で、持ちネタだからね。持ちネタはちょっといろいろね、緊張してるんですね。ラップはちょっとね、
ラップね。ウィーク苦手目な王子、お疲れ様のやつ。いやいや、そうですね、苦手目な王子。俺、王子なんだ。ラップしながらウィンクってちょっと。ラップね。斬新っすね。斬新っすね、無理があります。斬新だな、それ。じゃあ続いて、はい、そうですね、あの、いろいろちょっとあれ、あるんで、じゃあ、なんかちょっと確信に迫って、プライベートは何やってんだろうと。うわ、いいね、その話。そこね、なんすかね、結構本読んだりしますね。何だよそれ。生放送よ。いかげで真面目か。そう、ずっと来ました。なんか、全部はなんか受け狙ったね、今ね。いや、そうそう。ね、ちょっとね。まあ、でも読みますよ、結構。どんな本なんですか。たまたまあの、なんかあの、ばったりちょっと本屋で一回あったんですけど、代表で一回。その時に、ちょっとあの、おーみたいな本をちょっと隠しちゃったんですけど、その本があの、友達の作り方っていう本で、ちょっと友達がちょっといないんで、本当の友達の。マジで。そうっすね、僕買って。マジで本当に買ったの。買いました、買いました。いくらでした。1500円ぐらい。高いな。いいですね。これで友達できたらちょっといいかなと思ったんで、あの、うん、ちょっとあの成果の方は、まあ、やっぱね、アンケートの結果が出てるんじゃないかな。まあそうだね。あ、じゃあちょっとあの、ウィッグの方でちょっと。いつまで引っ張るんですか。そんな望めないですよ、ウィンク。ワイプいいっすよ。もう準備してくれた、準備してくれた。いいっすよ。そうですね。いや、他ね、なんか気になるね、趣味とか欲しいですね。あ、でも冬だったらスノーボードとかよく。あ、そうだね。あ、これも放送用や。いやいやいや、これもカッコつけの放送用やね。いや、これ行った行った、本当に。あ、シャリーシャリー、そう、行ったね。行きましたよ、行ったね。一回行った、あ、2年ぐらい前に一緒に行ったね。昔行ったことない。行ったことない。行ったことないんですか。俺できないんだ。あの、南の国なんで。なんだろう、九州なんてできない、それ全く。あ、経験ないですよ。夜じゃない、あの、雪の遊びね。そうそうそう。まあ確かに。はいはいはい。普段何してるんですか。普段は。南の、え、あったかい遊びしてるんですか。最近 iPhone 買ったんで、iPhone にしてます。はい、ネクラ。はい、はい、ありがとうございます。ちょっと広げてる。iPhone 買ったんで。ボード読書ナンバーワン、最高。よかったじゃないですか。えい、ボード読書。視聴者受けいいですね。だって放送用の答えばっかって。マニュアル通りみたいな。結構事実なんで、あの、あ、ボードは。事実なんだ。来週ちょっと待っていこうかなと。本当に？本当に好きなんですよ。来週行くの？一応行きますよ。誘ってよ。全然気知らなかった。いや、絶対行かないじゃないですか。いや、行かねえけど知りたかった。どんだけ知りたかったか。行かないけど。絶対行かないでしょ。行かないけど、誘っては欲しかった。冷たいね。そうですね。去年、ゼロ授業誘ったんですよ、僕。ちょうど1年ぐらい前に。はい、来週の月曜日みたいな。あ、行こうよって。結構、違うんで。5人ぐらい集まったんですけど、4人インフルエンザになりましたね。まだ。行けなかったの。行ったの。結局行かなかったっす。レンタカーもキャンセルしましたもん。でもすごい友達できてるじゃん、4人。いや、それ全員あのヒーローかやめときましょう、それ。はい。だって誘われてないもんね。誘われてない。まずスノボできない。私はあるんでね。できるよ、少しは。じゃあちょっと、じゃあ行こうよ、4人で。行きますか。行かないでしょ。行かないでしょ。それこそ放送じゃないですか。いや、もっと絆深めようよ。もうだいぶ深い。悪いけど、行くっつったら行く。行けるんだけど。俺も行きますわ、運転だから。絶対行かないじゃないですか。え、運転します。絶対行かないじゃないですか。ほんと。はい、一応誘いますね、じゃあ。まあね、誘ってください、ほんとに。じゃあ次、続いて、まあさっきね、あの、まあ仕事の話、はい、プライベートの話、プライベートの話、やっぱね、ちょっと視聴者はね、あ、これ行こう、これ、あれでしょ、恋愛の話。はいはい、ちょっと聞きたいんじゃないかと。ああ、うん、気になりますそれ。いや、結構そういう話したことないから。ああ、そうですか。絶対ないっす、確かに。ない。絶対言わないじゃん、まず。でも聞きたいっすよね。いや、あんまり言わないから。言わないから、ちょっと謎、謎がね。どういう女の子が、あの、好みなのかとかね。ああ、はいはい。そういうの聞きたい。はいはいはい。どういう系が好きか、じゃあまず。なんすかね、今間違ったね。順番に行こうかな。好きな女の子ですか。はい、どうだろう。でもタイプっていうよりなんか笑いのツボが結構合う子とかいいっすね、僕は。ああ、いいね、笑いのツボ。その同じところで、例えば映画見てて同じところで笑えるみたいな。ああ、ポイントでね。僕笑ってて隣見たら真顔の子いたんで。それちょっとつらいな。みたいな。全然笑ってないみたいな。でその後爆笑の時に僕真顔だったんで。みたいな。ここはそういう子はちょっとあの、なるほど、苦手かなと。
価値観も多分違ってくると思うし、その子は。あ結構なあるね。どうですか。いや振るの。どうですか。いや気になりますよ。ゲストが言うよ。気になりますよ逆に。みんなきっとアニさんの恋愛観。僕カスだからな。けダメ男だからな僕。ダメよだなあ。じゃ あのそんな自分ダメなところを救ってくれる女の子的な。あいいね。母性が強い子とかですか。じゃあ意外にね、あのダメよだからダメ女の方がいいよ。あのあしっかりしなきゃ。あそうそう、あのなんかいい女すぎると多分もっとダメよなるから、ちょっとダメな女の方がこうあ自分やろうと思ってちょっとマシになれるみたいな。はいはいはい、そういう女の子がいいな。いやまともに答えちゃった。そうですね。まともに答えちゃった。じゃあ逆に、うん、王子は、なんすかね。もう年も年なんでね、やっぱり自分をしっかり持ってて甘え上手なもんですかね。うん、甘え上手。甘え上手。甘え上手。難しいですけど、なんか俺結構お兄ちゃん系なんで。自分で言っちゃう。まあでもそうそれでも。あの昨日の株買いでも言ってたんですよ。俺お兄ちゃん系だから。やっぱお兄ちゃんで系で行きたいね。うん。なるほどね。マジか。西田さんは。え、俺？俺どうだろうね。俺まあ結構真面目な子か。真面目であの清潔感がある子。ああ。綺麗好きですよね。俺綺麗好きだから。すごいっすよ。わあ。絶対付き合えるやん。俺も清潔感欲しいっすね。今日清潔一緒じゃん、見てるじゃん。俺も結構清潔感欲しい。僕らないみたいじゃないですか。いや僕結構汚い子でも大丈夫。汚い子って結構大丈夫。結構なんか部屋散らかってても余裕。僕もでも逆そうっすね、ぶっちゃけもなんかまあ生きてんだなって感じ。そうですね、低くらい汚い部屋とかたまにありますけど。あるね。ちょっと嫌そうですね。男の子そういうイメージありますけどね。結構汚いイメージ。でも潔癖症の男の子って嫌じゃないですか。ちょっと自分がもし女だったら潔癖症って入ってるから。少しだけですけどね、最近治りました。へ、俺オタク系好きだけどさ。僕もすごい好きだな、オタク。多分ここ好きだよね。うん、オタク系はね、毎週のジャンプめっちゃ楽しみですよ。楽しみ楽しみ。合併号になったらマジ痛いです。そこは僕も一緒ですね。うん、最近ね。そうですね。メール来るもんね、今週のジャンプ面白かったって。そうですね。なんかそのメール必要かどうかでも、もっとしなきゃいけないメールがあると思うんだよね。大事ですよ、そういうの。ジャンプ。どういうことやねそれ。でもゲームハウスのね、今旬の自分はね。俺誕生日にあげましたもん、ゲーム。ゲームいただいたんですよ。あ、ゲーム。俺あげました。そうなの。はい。クリアもしてないゲームあげました。してないんですか。全部クリアしてないです。僕も全然クリアしてないですけど。あ、ちょっと怖いゲームいただいたんだ。ちょっと怖い。一人で怖い。あれ怖いですよ。怖いですよ。まあね、俺もプレゼントあげたし、ほんと。あ、そうですね。あ、僕もあげた。ちょ、クロムハーツあげた。僕あげたじゃん。あげたじゃん。先に言ったからね。これで、落ちに行こうかなって、ちょっと思ったら。先に言ってからね。え、ずるくない。なんか、あげたあげた。嬉しいですね。なんか、ユイガの質問ないかな。じゃあ、ちょっと一回、じゃあ、挟んでコメント。はい。コメントいじってみようか。コメントいじりましょうか、じゃあ。あの、コメントいじりコーナー、イエーイ。てれて。はい、中途半端な、はいね。はい。あ、ありがとうございます、ワイ。ワイ、ありがとうございます。あれ、なんかこう質問あったら、あのどんどん、打ち込んでくれたら、いきます。女を落とす決め台詞。これいいね。これぶっ込み系でいいね。はい。なんだろうな。これいいね。今もう一生懸命考えてますね。今めっちゃ。じゃあ俺行くよ。どうぞ。ちょっと今ダチョウクラブノリでしょ。どうぞ。いや早いな。早い。どうぞ。え？どうぞ。いや俺多分決まってるもん。はい。どうぞ。なんかもう8年半使ってるもん。いややじゃない。めっちゃ知ってんじゃん。あ、分かった。いいっすわ。ね、つまんないでしょ。つまんないでしょ。え、なんて俺ですか。あ、そう。なんこれ。まあ、それで口説いて。いや口説いてない、ただ言いたいだけ。お金で買えない価値があるって。おっさんなるじゃん。次にカメラが女の子の、設定でこう口説いてみてください。 OK？ 女の子の設定で、うん、あ女の子がね、そうカメラを女性だと思ってこう口説いてください。いいね。仕事するのは誰かな。じゃあ王子から。いや王子から。俺から行こう行こう行こう。行っちゃおう。はい。3322111。
おさ、落とす一言、そうそうそう、落とす一言、うんうん、落としたことないかんな、勝手に落ちちゃうんすか、あー、逆にね、悪ー落としたことないかわかんないな、うわ、余計やらしいなちょっと、ちょ、放送用やめようよ、これ、いやいや、放送用、僕すぐ全然やるよ、落とす一言、落とす一言、落とすってことなんだろう、黙ってついてこいぐらい放送用放送用黙ってついてこい、いや、カメラ見せてさあさあ、リリー、いちいち、あいよ黙ってついてこいやっちゃうやん、このパパはい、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 どうぞ、さっさん、次、順番にいきましょう、順番に、あ、俺はい、どうぞ、カメラでは、え、カメラに向かって、なんだっけ、落とす一言、落とす一言、人間人間人間なんですかね、どうぞ、いや、俺、結構、意外だよ、はい、3、2、1、はい、まあ、あとで、まあ、OK、で、ここで方言使うっていう、いつも標語、あの、標準語、標準語でね、はい、いや、照れてるな、言わないから、マジで、照れてるわ、言わないっすよね、言わない、言わない、え、そんなこと言ったことないっすもんよ、ほんとに、じゃあ、続いて、リクエストに、あ、やっぱゲストは最後で、ゲスト最後、ゲストハードル上がりますね、ゲスト最後だよね、何なんすかね、落とす、そう、女性、カメラを女性だと思っていくんでしょ、ちょだ、僕です、あ、僕さんですか、僕、僕行こう、もちろん、最後やろ、じゃあ、あんちゃん、じゃあなんか猪木みたいな、なんだろう、ね、いい ?3、2、1、あ、いいよ、いや、お前ムカつくわ、他の、あ、男にムカつくとこ見せんなよみたいなねよくわかんねえはい、はい、次はい、なんだろう、いや、これはすごいよ、 NG コメントやめてややめてちょっとウケるわ、じゃあここはやっぱね、1000万のやっぱ違うから、はい、ナンバーワンの、はい、口説き文句見てみましょう、じゃあ口説き文句なんだろう、落とす瞬間ですよね、そう、落とす瞬間、真剣にないよ、やっちゃえよやっちゃえばいいじゃん、やっちゃえよ、なんだろう、村上プラス永瀬アンジュ、永瀬ね、猪木、いや、超ウケる、足し算でしょ、足し算、僕来る前先になんかやってほしいみたいですね、大丈夫です、僕なんだろう、変なことやる、じゃあ、行ってみよう、じゃあじゃあちょっと買ってください、じゃあ3、2、1、1、あいよ、大好きだよ、一緒に頑張ろう、いいやつだな一緒に頑張ろう、悪いな、俺頑張ろう、しかしないっすね、元気があれば何でもいける、何でも悪いっすね、いやーね、ちょっと意外とね、こういうこと言わないからちょっと恥ずかしい、恥ずかしいね、恥ずかしいね、恥ずかしいね、いや、ほんと言ったことないっすよ、あ、言わないね、言わない、恥ずかしいわ、これは、もぐら照れてますね、誰か僕のこと知ってますね、知ってるね確実に知ってる子がいるね、アヒルは結構出るんですけど、モグラってね、結構あの知ってる子しか出てこない、モグラか、数年ぶりに言われましたね、モグラって、そう、モグラね、知ってるね、これは知ってる子ですね、でも今回ワサオって出てないからよかった、出るよ、そんな、言ったら出る言ったら出るよ欲しがってるみたいな、欲しがってる、欲しがってる、ワサオそうですね、やべ、ずっと飲んでる、飲まないって言ってたの、ね、じゃあ、いや、しかし欲しがってるじゃないけど、よし、じゃあ次、うん、じゃあ一旦 CM 行きますか、はい、じゃあお願いします、はい、後ほどまた行きます、
ララ Sing ooh la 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 Come on yo さあ、危ねえ、3人しか間に合ったどこ行ったんだもう始まったよどこ行ってまさかのね、いやちょっとあの、すいませんまさかのまさかのちょっとあの、はいはい、よいしょ。じゃあ続いて、はい、はい、行きましょう。じゃあまあ、ずっとちょっとフリートーク、うん、次、じゃあアンケート、アンケート、うわ、これ嫌なんだよなちなみに前回あんちゃんはね、はい、7% の男、伝説の 7% 男子ホスト、ホストかそっから営業中ね、うん、7% の男って言われて散々伸ばされたし、いじられてましたね、うん、じゃあ、あ、大丈夫ですか。そしたらじゃあ、この4人で、お、あ、4人で、やだよ、僕 7% のうちのなんかが、いや、僕も嫌っすよ、なんか言ったら僕 2% とか、いや、あえて、いや、考えてきました、はい、彼がかっこいいかっていうのはもうやめて、うん、ちょっと路線変えまして、うん、誰が、まあ、面倒見良さそうとか、おー、あー、まあ、1人ちょっと1個ずつ言ってもらおうか、はい、はい、ということで、4回アンケート、4回アンケート取るんで、お願いします。じゃあ、まあ、自分から、うん、じゃあ、誰が面倒見良さそうか、まあ、男も女の子も、はいはい、一緒で、まあ、誰でも、うん、じゃあちょっと行きましょうか。あ、OK ですか、はい、いや、これ誰だろうな、やべえ、そうっすね、はい、僕はもう、ね、頭なんかもう 7% しかねえやべえぜ、トラウマ、もう 7% ないっすよ、トラウマがあるぜ、完全トラウマ15、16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 
ちょっと割り切れないですけどね。なかなか出ないね、ほんとそれは。バカなんだ、25のなんで15って。よし。じゃあ、行きますか。いや、まだちょっと、途中取って挟んで、多分ね、あ、やってるから。うん。じゃあ、この間、なんか気になるコメントある？どんなゲームしてるんですか？あ、さっきの、そう、映画、あれですね。あげたのは、バイオハザード上げましたよ。バイオハザード、そうですね。ちょっと怖い感じの、バンバン打つ感じのやつ。なるほどね。ゲームか。ゲームしたな。今しないな。ゲーム全くしないな、もう。やんないっすよ。やる時間ないっすよ。あ、出ました。はい。おっ、じゃあ、ゲームでいただきます。はい、お願いします。誰が一番面倒見良さそうか。はい、ゼロポイント。第2位からいきます。はい、2位、2位から。はい、2位。はい、第2位が 35.7%お、あれ、うん、あれ、うん、イエイ、うん、イエイ。1位だと思う。第3位は、はい、第3位 7.1% で、アジアどんな味だったのか。やっぱすごい、すごい、すごい。第1位は、第1位、誰が面倒見良さそうか。 57.2% で、ハルトさん。イエイ、嬉しい。1位は、これは、皆さんが、はい、皆さんが 0% です。あー、面白いわ。かっこいい感じと変わってないじゃないですか、これ。じゃあ、お願いします。超面白いわ。あ、ほんと。結構、ちなみにこれ、再開だと全部飲んでもらうっていう。いや、あの、あ、そうなんですか。次回からテキーラだからね。ちょっと罰ゲーム用で。さあ、欲しいですね。いやー、マジかー。そうかー。じゃあ次の質問いきますか。じゃあ次、はい、俺いいですか、うん、じゃあ、王子。定番的なんですけど、うん、この4人の中で、無人島で一緒に過ごすんであれば、
誰と一緒に過ごすか。あ、なるほど。あ、無人島話ね。無人島ね。この4人しかいません。誰を連れて無人島に行きたいか。もうそれじゃないとダメですから。はいはいはい、ちょっとまあ究極なんですけども、思考を変えて命に関わってくるから。そうですね、命です。命に関わることで、まあ、生命の危機定番的な話なんですけど、まあ行きたいなと。あ、まあ、いろんなジャンルがあるんで、こういうの結構強いです、ね、誰が餌を取りに行けるか。あ、俺めっちゃ料理うまいよ。俺、いや俺本当にダイビング料理器具ある？サラダ全然できる。できる。あ、本当？僕もうまいです。僕もうまいですよ。あ、いや、でもできる。免許持ってますからね、僕。本当？あ、これはポイントアップじゃないですか。調子免許持ってます。ただ今しでアピールしてこいです。今今今あの。僕は馬倒す。馬倒して馬食べる。やっぱ多分7%です。また7%いってる。固定7%いいな。後輩からの意見があってもかかわらず 0% でした。そうそう、後輩の 0% はすごい。マジか。だって携帯もないからね。どこだ、何もない状態。電気もないし、うん、腕一つですよね。そうですよ、本当腕一つ。男の腕だけですよ。筋肉ですよね、結構余裕だね。はい、あ、出ます。はい、はい、もう次ゼロパーだけは。じゃあ、これが、第2位が2人同率の方がいます。おこれが 23.1% で、ウィーガさんとサッカーが第2位です。俺、ウィーガ、まあまあ、俺、ウィーガ、やばいじゃん。俺、1位じゃん。俺、これはちょっとまずいんじゃない。俺はやばい、俺。じゃあ、第1位。顔か、違うよ、顔か。いやいや、関係ないから。いってらっしゃい。何パーなんですかね、ちょっと気になりますよ。3の2の2。ちなみに、あ、でもあんまり差がない。あ、そうですね。なるほど。いやね、顔かと思ったわ。無人島でも顔かと思ったわ。無人島で顔か。無人島。無人島だからこそ逆に。あ、まあ確かにね。あ、身長高いから、ヤシの木とかも。あ、そうそう、取れそうです。プリッ。でも王子の場合だって鏡なかったら死んじゃうからね。そう、死にますね。もう人道ないから。ここが苦しい。海が鏡みたいな。おーうまい。大丈夫。うまい。あれ、ちょっと待って、おめえさんトレンチを鏡にしてましたよね。してた、してた。灰皿の裏もしてた、一回チラッとこうやってた。いやいやいや、もうやんないで。おめえさんすごいな。ネタなんで、ネタなんで外で止まってる車の反射で鏡こうによくやってるよね。やりすぎっすね。よくやらないですよ。じゃあ続いて何行こうかな、じゃあ。あんちゃんじゃん。一番ケチそうな人。ケチな人。ケチそうな人ですね。ケチ。そう。だから1位だったらへこむ。あ、逆に。そうそう。従う方がいいってことですね。そうそう。逆。少ない方がいい。少ない。逆パッといい。そう、少ない方がいい。よし。ケチだ。一番ケチだったら嫌だな。うんうん。あ、なるほど。ちょっと1位なりそうですね。いやいや、お金使うもん。いや、キャラ的に多分もうそういうキャラですよ、多分。なんもないよ。結構あれですよね、ばらまきますよね、たまに。ばらまく、ばらまく。お尻拭くもん。お尻、それくださいじゃん。俺もください。それでいいからくださいじゃん。だって汗かいたら千円札でこれやるもんね。おちょっと安くない？万件にしたくない。10名貼って1万。ちょっと安くない？なんか1000円でやってる方がケチそう。なるほどね。はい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 。コメントの勢いと増したんで、いっぱいお願いします。コメント勢い止まったね。そうなんですよ、CM 後から。そうだね、だって金曜日のこ6時の7時ってさ、忙しいし、忙しいからね。あ、そっか。そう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 、確かに。あ、違うよこれ。あ、ちょっと更新されてなかっただけだよね。あ、更新されてなかっただけじゃん。何が見える鏡。俺、僕が言ったよ。俺じゃねえ。そうそうそう、それ。もう言うから見える鏡って。そうね。こっちね、あのちょっと更新できてないんですよ。いや、なんだろうな、本当。ケチか。で、でも人に奢るってことはさ、ね、その先の自分への投資だからね。そう、成長につながる。ほら、考えてきてましたよ。あ、ケチそうかかるじゃん。めっちゃ使うから。めっちゃ使うよ。いや、ケチじゃない、全然。結構使う。あ、出ました。はい、入れましょう。じゃあ、この中で誰が一番ケチそうかで、まず第2位いきます。はい、第3位です。3位、3位から。第3位。第3位。第3位が、14.2% で久々さんです。
まあいいこと、あ、いいんだ、いいんだ、これいいの、いいよ、いい方、びっくりした、びっくりした、これいい方、いい方、あ、よかった、いい方、いい方、俺は第2位、ちょっとケチね、ちょっとだけケチ、ちょっとだけケチ、ちょいケチ、ちょいケチ、ちょいケチ、おーほら、やばいやばいやばい、これきつい、やばいよ、これ。じゃあ第1位、第1位が、一番きつそうな人が、50.1%、 半分が、アンジュさん、半分のケチ、なんやねん、これ。なんやねん、これ。7%から50%、いつも思ってるから。いや、パーセンテージ上がったじゃん、7%からね。でも、大ケチだよ、ケチ。これはじゃあ、アンジュさんどうでき、じゃあ、また勝負でしょう。ゆいががケチそうじゃないことが嫌だな。ゆいが、ゆいが、ゆいがさんが 7.1%。 ありがとうございます。ご飯一緒に行きましょうね。なるほど、ご飯ね、ご飯。あ、誰か飯をこったや。飯をこったや。なるほどね。じゃあ、じゃあ続いて、じゃあ最後のアンケートなんでしょうかね。うん、ね、じゃあ欲しいっすね、ホストらしい質問がね、逆に最後は。あ、ホスト、うん、ホストなんでね、ホストっぽい質問が。あ、指名するなどとか、指名、あ、指名、指名、指名、あ、まあでもトータルですからね、指名ってのは。そのトークもそうだし、まあそうね、もう顔も全部含めて、そう、全てトータルでね、うん、トータルで一緒に行ってこうね、楽しそうとかさ、うん、はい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 、指名か。じゃあ指名でいいんじゃないですか。じゃあ行く、指名で。行きますか、ホストは。じゃあゼロに来て指名をするなら誰ですか。誰やねん、指名顔じゃない、誰やねん、下手くそか。素人や。指名でもちょっとあれですね、うん、ちょっとこれはちょっとあれ、顔じゃねえから。そうね、アンケートとはいえちょっと負けたくないところ。そうですよ、ここね、やっぱね、やっぱナンバーワン取りたいよね。うん、そうですね、ここ取ったら嬉しいですね。ここは取りたいなぁ、うん、取んなきゃね。うん、僕はケチじゃないんで、はい、ケチじゃないしね、俺めっちゃおもるで。自信多いで、怒ってくれますよ、ね、おもるで、ごちそうさまですから、いつも。はい、指名か、うん、それ行くときますよ、それ行くよ、うん、これ大事だねとかね、大事大事、悩む派。でもね、さっきから絶対歌舞伎町に行ったらゼロ行くよみたいなこうコメントが来て、すごい嬉しい、ね、嬉しいね、嬉しいですね。誰はおごりよって、ケチだから。あ、ケチじゃない人じゃないの、これは。じゃあどんなケツが、え、ケツ、ケツ、どんなケツ。そうなんですよ、結構ゼロしっとりな感じなイメージはあるらしいんですけど。あ、じゃあちょっとコメントで、ゼロってどういうイメージ聞きたいね。ほら、聞きたいですね。うん、じ、な、雰囲気しか分からないね。でもワイワイでもあるし、そう、そうですね。あ、おはよう、はい、はい、行きましょう。じゃあこの中でちょっとびっくりしました。すごいことが。え、マジ、はい、これやばいよ。ゆいがさんが 14.2% なんですけど、あとアンジュさんとヒカルさんとハルコさんが 28.6% が同率です。おぉ、なんかね、顔じゃねえなやっぱ。ちょっと僕も嬉しいですよ。逆に尊敬する今やっぱ並んでしまったって、やっぱ仕方ないですね。まあ、僕なんかが上行ったらちょっとね、ちょっと失礼なんで、逆に、まあ、まあそこはやっぱ負けは負けなんで。はい、すごいね、すごい、ナンバーワン、ナンバーワン、ナンバーワン、はい、ナンバーワン、ナンバーワン、ナンバーワン、はい、はい、すごいな、これあるんだね、こういうの。多分ね、やっぱ MC 3人なんでね、やっぱね、いいっすね。毎回これ聞いてほしいですね、ゲストにね。そういうコーナーもいろんな、だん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 均衡がバレ崩れてくる。そうそうそう、しゃべってるのいろんなこと出てますよね、こっちのね。出てきますね、いろんなあるね、それは。ちょっと崩れ、みんなキャラ違うからね。そうですね、逆に。そうね、自称どんなキャラ。あ、自称、自称、自称、うん、何でもありかな、僕は。俺ワイワイだな、うん、のみのみ、飲み、あ、飲み飲み、ね、ひーくんは飲み飲み、飲み飲み、うん、僕なんか入店した時結構クールなイメージでした。あ、そう、よく言われる。でも皆さんも思ってると思いますけど、まあやっぱね、ギャップがね、意外性ですよね。そう、意外性が大事、意外性の味。そうですね、まあ、まあ、こんなキャラか。え、クール、クール、王子系だよね。王子、王子、怖い系とありますよね、最初は。でも喋ったら本当人見知りなだけなんで、
意外に喋ったら。そうですね、僕も入って1年間ぐらい怖かったんですよ。みんな言われますね、やっぱダメなのかな、自分がそう、今年1年は自分が踏み込んでいこうかなと思って。挨拶してもやっぱ顔見てくれなかったんで。鏡で待ってたんです。そうなんですよ、それに気づくの1年かかったんですよ。僕結構なんかおはようございますって言っても顔見てくれなくて、なんだこの人って思ったら、よく見ると鏡をずっと見てたんですよ。そん時に、あの1日生きててね、多分8割ぐらい鏡で見てないですよ。さっき眠ってます、うん、なんか前話して遊園地で、あの鏡ハウス行ったらどうなるのかって話そっから出ませんね、出ない、家帰れない、ずっと見てるっていう、家帰れない一周してます、ずっとそこ、うん、なるほどね。じゃあ俺、まあ、クール系で、なんですか、シャスさんワイワイ系ですね。ワイワイ系、僕は、本当は王子になりたかったんですけど、うん、もうまあ、身長とちょっと肌の色的に無理かなってことで、ワイルド系、まあ、ワイルド系なんすかね、まあ、ワイルド系ね、ワイルド系、そうですね、まあ僕はあのあれですね、面白い系で、じゃあ面白い系、面白い系か、まあ面白いと思う、確かに、ほんとあんま褒めたくはないけどね、面白いですよ。ありがとうございます。じゃあ次、じゃあケチな兄さんは、ケチではないもん、マジまあ、結構使うもん。結構ケチって結構使う方だよ。そうですね、使う方ですね。そうですね、うん、僕結構破天荒とか嫌だな、なんか変な、あの変なやつになっちゃうから、普通の、うん、このまんますね、僕はね、結構どこでもかんでもなんか暴れてます。はい、暴れてるんですか、暴れてない、なんて言うんだろう、ケチな破天荒、それでええわそれでええわいや、もしかしたら破天荒なケチかもしれない。そう、あー一緒やもうちょっと破天荒、確かに近いですね、破天荒の、あー顔嫌だな、あれは、うん、そうだね、ちょっと似てるかもしれない、キャラ的には、うん、まあでもコメント的にはね、うん、ゼロゼロ、みんなクールなイメージってやっぱそういうのが定着してんだろうね、うん、意外にワイワイ系ですけどね、ワイワイが多いね、うん、でも最近そうだね、新生ゼロになってから、うんうん、そうですね、新生ゼロになってからやっぱり、ね、最近なんか増えません、なんか増えましたよね、関西系が増えません、まあ、あ、関西系が増えたね、関西は増えたね、なんか俺ほんと最近多くないですか、おいおい8人ぐらいいますね、今でも関西で、いいよね、結構、そうですね、でも関西人、歌舞伎町結構多いですよね自体も、あ、そうかもしれない、うん、それだけでも店が明るく見えますよね、うん、そうですね、うん、ワイワイ系なんで、ぜひゼロにお願いします、ご来店のお待ちしております、お願いします敷居高いイメージあったんだ、じゃあちょっとまた一旦 CM の方、はい、はい、また後ではい一緒に始まったな、今打ち合わせしてた、打ち合わせしてた今まあね、やっぱ楽しい時間入ってね、まあ、あと残り10分ちょいちょい、早いな、短い、いや早い、1時間早いね、ね、だから初めて1時間だからね、そう、まあ、前回前回30分、あ、そうだったんですか、うん、そう、これからレギュラーだったんで1時間ですね、そうはね、うん、そう、まあちょっとこれからね、いろんなゲスト呼んだり、そうだね、ちょっとね、タテのホストも呼んだり、あ、そんなのもあるの、そう、下の、もうまず作っていこうか、こう、アピールしていきたい、こう、下の子たちをこう連れてきたり、そうだね、ちょ、みかん食ってっからみかん食ってっから何してんめっちゃウケるやん、みかん、どこにあったんですか、そのいや、持ってきました、ね、持参、みかん持参、みかん食うってどういうことやねん、なんでさっきあのカメラ回ってるので携帯いじってたからね。本当。マジで何やってんの？何やってるの？はいはい。そうだね。そう連れてきたり。まあ次回ね、じゃあ、うん、
そのまあアメトーク的だね。みんながまあバラバラになってきたら自由だ。だから今ねお酒結構回ってきてるからね。いい感じに。このまま営業行きますよ。そうですね。そうそう。あと5時間営業終わるまで。そう。頑張りましょう。まあちょっとね、まあいろんなホスト、僕たち丸々ホストですみたいな、はい、ちょっと作ったり、まあコーナーとか作ったり、あ、いいね、うん、コーナーいいね、コーナー欲しいですね、うん、そうだね、ちょっと高島屋でちょっとクリップ買ってね、フリップか、うん、あ、フリップ買ってくるで、買ってこようと思ったけど、いろいろちょっとやろうかな、やりましょう、本格的に、そう、やる、本当やるよ俺、やるやる、あとちょっと僕ね、ネタとかこう、やれたらいいな。面白いことをこうやってみたいな。あそうでワイプとかね。そうそう、あ、いいね。おお、はい、面白いです ね, ね、ワイプとかね、ワイプね。なあみんな、はい、結構こういうのがまた面白いんですよね。滑った後に笑いが来るからずるいよね。ね、スノボも滑って、トークも滑って、うん、どういうことやねん。そう、逆にこう、あ、ごめんごめん、食べたそれ流行ないですよ、それ。逆にこう、視聴者の方からこういった企画をやってほしいなっていうのあったらガンガンください、やっちゃいます。コメントくれれば、そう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 、ね、それでもこう、選んでいこうかなと思うんで、ね、もうクリックしてね、うん、ポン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 クリックして、なんて日だ、カイクさん。ちょっとだね、え、正気ですか。まあこういうのね、はい、どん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 、ね、そうそう、なんか下の子も早く出してくださいよって、あすごいんだって。あ、言われた、僕もちょっと自分出たいです、売れたいです、まあ、出たら売れるわけでもないけどね。順番出していきますからね、順番でね、ちょっとやって、はい、あと、うん、もしこれをこうナイトチューブを見てこう来てくれた方には、うん、こう何かこう些細なね、こうプレゼントがあったりとかも考えてる。おお、これからいいですね。まあ、今日ちなみに今日あのゲストのゆいが主任の方からプレゼントがあるっていう、うん、あ、忘れてました。すっかり忘れてました、それ今日持ってきてないんですけど。あ、そうそうそう、ちょっと僕の T シャツがちょっとあるんで。おっ、 T シャツかわいいっすよね。そうっすね、ちょっとめっちゃ俺が出た T シャツじゃないよね。違います。 僕のオリジナル T シャツがあるんで、ね、あ、面白そう。オーナー電話制度作って1名様に、面白いこれ。どうやったらもらえるんですか。ナイトチューブ見てよ。あ、そう、ここも来てくるから、うん、あ、じゃあ応募があって、はい、その応募の中から1名様限定で、かわいいかわいい、ゆいが T シャツ、ゆいが T シャツを、はい、ね、部屋着にぴったりの T シャツなんで、すっげー着てます。はい、すっかりなんで、みんな着てます。ケチなんで、その T シャツ着てます。そうだね。はい、送っていただければ、はい、当たりますとね、はい、お願いします、当たります。はい、お願いします。お願いします。僕ケチじゃねえとこ見せてやる。ケチ。僕の時なんかめっちゃいいのプレゼントしたの。招待券あげよう。招待券、あ、じゃあゼロ招待券じゃない。はいね、教えてください。いいですね、そういうの。そしたらもっと着やすいのかなと。あ、まあ確かに確かに、そういうのもらいましたみたいな。まあ特典もね、特典もありの、いろいろ考えた方がいいですね。まあこれから作っていくもんなんでね、いろんな案もらって、こう話し合って作っていくんで、みんなに協力してやっていきましょう。うん、そうだね、もう打ち合わせね、完全にここだけしか最初してないけどね。そうですね。二人は遅刻という、うん、ちょっと遅れちゃった。ちょっと遅れて、部屋目の関係で。そうそう、部屋目の関係で。でも時間かかるんで。結構良くない。こういう打ち合わせないでやるのもまだ2回目ですよね、これだって。そう、2回目というか、まあレギュラーは1回目なんで。ちょっと時間配分と俺結構考えてやってるからね。そう、どう今の感じで。まあまあ全然いい感じですか。いい感じです。あ、よかった。なんで最初から最後でまたウィンクしなきゃいけないの。そう、ね、俺やってないけど。やってないんで、アップで最後して終わるんで。いや、まあまあそういうの。アップ来ました、アップ来ました。なんでやで、アップ来ました。ウィンクできないんで。おはようございます。3322111、ブレてたよ。ブレてたよ今。ブレブレや。じゃあそうですね。じゃあ今後もこうやって形で撮っていっぱいやってきて、なんかある？なんかある？あ、そうだ、忘れてた。あ、次の。あ、ちょっと求人の話を。じゃあ求人の話ですね。うん、そうですね。ゼロですね。今すごく勢いあっていい店なんで、
まあ、どんどん今新しい子もどんどん増えていって、まあ、確かに奇跡の子だったりとか今年に入って結構増えたもんね。増えた従業員6人ですか5人ですか、ね、6人だ昨日より6人も増えたし、どんどん増えていってるんで、まあうち本当にこんな感じで仲良くやってるんで下から上まで、まあ、本当に楽しく働ける店をモットーにね、今年もあの新生徒として作っていくんで、よかったらあの人事の方に連絡もらえればよろしくお願いします、うん、お願いします。入った瞬間ね、ここに横にいるかもしれないね、うん、そう入った瞬間に、ね、連れてくるかも。新人賞入ってね、そう全然ある。あとね、僕ら面接するんだよね。面接面接か、あの給料いいんで来てください。いいですよね、給料いいやつ。めっちゃ給料いいんで来てください。あ、ちょっとウィンクしながらちょっとやで。ウィンクしながら、あの3カメ、3カメの方で。なんでなんでウィンクしながら、ウィンクする。ちょっとない、3321。給料めっちゃいいんで来てください。もうそういうキャラになっちゃったもう。いいよもう、完全に言い方がゲッツみたいな。そうだよ、もうケチだからお金の話やで。ケッツがケッチになる。はいはいはい、じゃあちょっとね、じゃあゲストのじゃあ主任の方に、はいはい、じゃあコメントの方、そんなあるんですか。あります。そう、最後になんか、あ、これもコーナーの一つとして、あ、ナイトチューブ、ナイトチューブ、今日も見てくださってありがとうございます。はい、どうす、まあこれからもなんかレギュラーになってって、あのいろんなゲストが、ね、ゲストというかもううちの従業員が多分ほとんどなんでしょうけど、まあそうだね、まあ来ると思う。最初はね、うん、そうですね、まあ第1回ゲスト僕だったんで、あのちょっと記念すべき、さすがちょっとだったんで、あのまた出れるように、あの頑張るんで、あのまだあの皆さんもゼロに来ていただければ会えるよと、出勤も結構早いんだよみんなみたいな、いるんで、あの毎日あの出勤してるんで、あのこれからもゼロお願いします。はいはいはい、よろしくお願いします。はい、じゃあそしてじゃあちょっと気になるね、来週のゲスト、お来週のゲスト、お来週のゲストでちょっとみんな出たいってあって、まあその中でもやっぱ特にあの二人はやっぱ重要じゃないかなと。大阪なんか僕と誰ですか。いや違う、明日出るか、もうないですよ、出るよみたいな、もうないですね。来週ゲスト二人来ます。おお二人です。まさかこっちの声だけど、かっこついてる。一人目が一世、お一世、あ一世、七海が一世かぼうさん、お一世かぼうさん、そうで、あの二人目、大輝かぼうさん、大輝かぼうさん、九条、八条、九条、大輝かぼうさん、八条、二人ですね。なんでちょっとね、波乱な展開がすると思うんで、いやめっちゃ飲むと思う、ここで飲むな多分。なんで、あの、ご応募期待をお願いします。お願いします。あら、もういや終わっちゃう、なあ、早かったね。あー、また来週、また来週、また来週。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。